突然でもって言われてんで、あ、おばちゃん起きてきたぞ。2階でゴソゴソしてるぞ。うわえらいこっちゃ。ちぎらんで。ご飯ができたとかにすっとこう近づいてくるやろ、さりげなくなあ。さりげなさ感がなわからんよ。どうしてそういうこと理解できるの？当たるね、お座りもせずにお預けもせずにあかんに決まってるやろ。しばらくそこで控えとき。よし。レタスも食べなさい。レタス。残すの残す気。落ちてますけど
落ちてますけど、そこ。頑張るんだね。お茶だってその手があるんや。どうやこの物音、上から2階から響いてくるこの足音、何やと思う？またその時になるとスッとやってくる。何がうやん。今にゃーんに近かったな。よしよしよし、じゃあちょっとサービスさせてもらいますわ。ブリカノリです。どうや。まあいいけど、まあちょっとだけにゃんって言いかけたからそのサービスや。いつでも警戒してんねやな。大変やな。警戒しながらの毎日は大変やろ。お、一生懸命練習してくれてるんだ。どうだ。ちゃんとお座りしたら。お預けです。当然すぐ食べたらあかんねんで、お預けですけどね。よしって言われたからにして。よし。そう、お掃除お掃除。じゃん、おばちゃんや。どうや、怖いやろ。怒ったり蹴ったりするわけじゃないのになぜか怖いんだね。健太郎もひまりも不思議やわ、そこが。